投資に入ろうと。あ、いや、いや、2番です。あ、いや、いいです。1です。KX 事情、はい、プラス。プラス大なりイコール小なりイコール大なりゼロ、はい、で何取った解を持たない、ように形を定めよう。まあ形を定めよう。同じです。はい、これでございます。まあ手を変え品を変えてございますが、僕はちょっと問題があります。不等式と言いました。で、これは二次、不等式でございます。で、これ形がここにつきましたので、可能性として形が正の時はこうなり、K が負の時はこうなります。そして今問題は、解を持たない。解を持たないとは何か。ちょっとこれは話がありますが、解を持たない。要するに、あるものが0より大きい時というものが解を持たないということは、例えば、こうなれば全て0より大きいじゃないですか。これが四角としますよ。四角の式ですよ。さあこれ全部どの数字も解でしょ。だから全ての実数解ってなんですね。答えはね。で例えばこうなればこういうところは全部正になりますね。だから解はこっからここってなります。じゃあちょっと、なんかすごく無礼ですよね。解を持たないってどういう時だろう。そしたら解を持たない時っていうのは0より大きいところにないってことだよね。0より大きいところにすいませんね、回りくるって。ってことはどういうことが考えられるかというと図的に多分こうなればいいんだよ。これしかないよね。例えばさ、どんなに下で頑張っても二次関数こういくからな、絶対ここ出てくるわな。これは無理だってことは K は正ではないんだよ。 K は負なんだよ絶対。それとね、ここでもう一つあるのは、K が0の時ってのがあるんだよ。これ調べない。 K が0の時もこれを調べる。ってことはまずこれは絶対アウトだ。であとこれだ。そしてあとこれも調べる。でこれは K イコール0を代入すればなんとかなるんですよ。でこれは K が0なんだけど、 K が0より小さい時全部いいかって、そうじゃない。どういう時があるかというと、こうなったら困るかな。こうなったら、ここが赤いな、ここがゼロより大きいになったよね。わかります？ちょっと言葉の問題だよ。解を持たないようにってことは持っちゃいけないんだよね。そしたらこれ解持っちゃうよ。解持っちゃった。ってことは、こうならないといけないから、これかつ、こうだから判別式が振る。ついてきてる？要するにほら、解がないでしょ、これ。解がないでしょ。解の公式したときにここが負になってないとこうなんないよね。だから判別式が負だ。ってことはこれを求めればいいんだというふうに言います。次いきます。じゃあちょっとここまで、ですね、メモリーしたらメモって、まあ、とりあえずじゃあこういきましょうか。作ってみましょう。じゃあそこでこういう頭の中のなんかあらすじができながら、皆さんが理解してもらえば結構なので、まず、K が正は、明らかに何明らかに不適
っていうことを一応書いています。これは証明する必要はありません。証明する必要はありません。して K が0の時をしてあります。で K が0の時は0を入れてみます。そうすると0を入れると 3x、あとないんだ。あ、だからこうなります。そうするとこれはどうなるって、グラフ書くと y イコール 3x ですね。そうすると解を持たないようだけど、ここ解になっちゃうね。全部正になっちゃってるでしょ。ここは正でしょ。正になっつのを持たないだから持っちゃってるから、よってこれで振っていくと。ついてきてますか。これちょっと頭難しいよ。ついてきてる。大丈夫。そしたらあとは K が負の時はこうなればいいので、であれば良いので、まあ、こう、見えるかもしれない。例えば、とりあえずこういうことでございますので、K が負の時は判別式は負であればいいので、まあ、こんな図でも変えとけば気が利いてる人だなってなります。ということで、あとは、すいません、判別式をこれ解いていけばいいです。で、ごめんなさい。じゃあどうすればいいかですけど、ちょっと入るスペースがないので、こちらに行きます。すいません。ここは後できれいにまとめてくださいね。で、どうするかというと、B 事乗、判別式 D は、K プラス3の事乗、マイナス 4AC と。で、これが負になればいいということですから、K 事乗、プラス 6K プラス9マイナス 4K 事乗。うわー、嫌だ。で、これはいらないですね。イコールはいらないです。そうすると、マイナス 3K 事乗、プラス 6K プラス9が0より小さい。で、これ、不等式のポイントで、マイナスをかけたらいい。マイナス3で割ります。マイナス3でかけたり割ったりすると、これ逆転するって知ってます？知ってますよね。マイナスかけた不等式、これひっくり返りますから、ね、これ案外みんな知らないですからね。で、すいません、K たす1ですね。で、横軸に今度は K を書いてグラフを書きます。そして、マイナス1と3で正の部分は、ここでご、あ、すいません、色が逆にチャンスが出てませんが、ここで白丸。ここで白丸で、ここでございます。で、これで K、これで K です。で、今、問題は、K が負の時ということがありますから、これでですね。だから、これに負の時という条件つけますから、今、前提条件は0より小さいでやってます。そしたら、この青と赤の混じったところ、だからこっちであれですね、正になってるから、答えは K はマイナス1より小さいということです。よろしいでしょうか。はい、じゃあちょっとこの辺はちょっと頭の中で書いたやつなんで、欲しいなポトポト書くなんで、これをちょっとメモってください。わかりました。はい、じゃあメモってください。